皆様お待たせいたしました。震災復興への熱き思いを一つに、すべての願いを込めて本日の花火大会の最後を飾ります川口地域の皆様によりますみんなの花火新音エピセンタの打ち上げ開始でございます。以上をもちまして本年の大花火大会を終了させていただきます。皆様どうもありがとうございました。お気をつけてお帰りくださいますようお願いいたします。